ってんじゃないの？知らないよ。入ってる。ちょっとあ、出ちゃった。こっちですよ、こっちですよ。お送りします、お送りします。マックマック、あれ歩きって歩きって行ってきますマックって、はいって。あれお前まだそこでずっとそうやってやってんの？イエイお冬起きて痛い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 、これで痛い。みんな散歩行っちゃうけどどうすんの？みんな散歩行っちゃうけどどうすんの？響き待ってんの？僕はね、ここで響き待ってますよって。あ、そう。じゃあ待っててください。行かないよって。じゃあね、そっちゃん。